You're listening to Shibuya Cross FM. さあ始まりました。メイドイン渋谷ということで、パーソナリティを務めさせていただくのは僕たちラックボイス編集部メイドです。お願いします。はい、ということでね、あのメイド初めて見た方もいらっしゃると思いますので、ユニット紹介ユマお願いします。僕たちラックボーイズ編集部メイドは全国のボーイズユニットを集めたラックボーイズバスという雑誌を僕たちが自ら作りながら、僕たちもアイドル活動をしているという二足のわらじサラリーマンアイドルですね。どんなキャラクターかを考察してください、お願いします。カメラはい、ということで番組の紹介をハルトお願いします。はい、この番組は流行りの最先端渋谷からラックユーボイズ編集部メイドが巷で流行っているものなど最新情報を発信、さらに目標としているゼップでのワンマンライブに向けて多くのチャレンジをしていくという番組です。はい、ということでね、あの今ちょっと台本見てたらね、だいたいその名字で書くんよ、松岡台本のね、そうね、はい、あのなんでか今回のやつ第一じゃなくて春とってる誰だろうな、書いたの、なんでだろう、まあ、やおもろしい、出ちゃった、出ちゃった、春とか、春とか出ちゃった、ちょっと好きやから出ちゃった、春と愛が出ちゃった、ということでね、毎月第3日曜日14時から14時50分は僕たちメイドがですね、渋谷から元気を振りまきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。お願いいたします。はい、じゃあメンバー紹介いきましょう。ハルト、はい、シャイなハート、妹の魂、君の前では強くなれます。アイスブルー担当、大地ハルトです。ハルトって呼んでください。せーの、ハルト。かける、はい、負けて生まれて雑草魂、情熱だけは負けません。マイクあんねん。あの朝ごはんに豚汁食べると元気出るよねって昨日知りました。パンケーキエロ担当、天口かけるです。かけるって呼んでください。せーの、かける。ね、多分味噌汁でも元気出ます。はい、しゅんちゃん。はい、やる気ない本気ないみんなの末っ子ないハッピースマイルをお届けします。スマイルグリーン担当のミスターしゅんだいです。しゅんちゃんって呼んでください。せーの、しゅんちゃん。ありがとうございます。はい、関西地区のツッコミで爆笑いただけます。メイドのしゃべくろうじ、松本松岡、私です。松んって呼んでください。せーの、マツー。ありがとうございます。はい、ゆま。はい、キラキラが振りまきたい完全無欠全開アイドルはカエルナビーマです。ゆまって呼びたい人は呼んでください。せーの、呼びたい誰も呼ばんよ、誰も呼ばんよ、あべー、誰も呼ばんよ。はい、ね、各々で覚えてください。はい、ということでこの後コーナーではですね、皆様からの お便りも読ませていただくんですけれども、うん、本日は今までにもらったクリスマスプレゼントの思い出とございます。リプレイ、リプレイ、リプ DM よろしくお願いいたします。お願いします。 お願いします。はい、ということで早速コーナーに参りたいと思います。いい、題して今までにもらったクリスマスプレゼントの思い出。はい、ということでね、まあちょうど1ヶ月後じゃないわ、1週間後にですね、クリスマスがありますよということでね、はい、やっぱクリスマスといえばですね、プレゼント、うんうん、ね、そうね、みんなやっぱ欲しい人もいると思うんですけれども、うん、はい、そこで今回はですね、今までにもらったクリスマスプレゼントのなんか思い出だったりエピソードを語ってもらおうと思います、うん、はい、でいろいろ皆さんも DM 等送ってください。よろしくお願いいたします。お願いします。はい、じゃあ早速ちょっとメンバーから聞こうかなと思うんですけれども、うん、なんか、うん、ある？あるでもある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 、はい、あるじゃん。うん、僕小学校2、3年生ぐらいの時に、うん、あのキックボードを、はいはいはい、を、はい、もらったんですよ、うん、めっちゃ嬉しくて、うん、その日友達と遊ぶから乗ってったんです、はいはいはい、乗ってってで友達の家に行って、で友達の家がアパート3階とかで登ってピンポン押して、うんうん、遊ぼうって言って戻ってきた時にはなくなっているっていう、なんかすごい嬉しくてすぐ使ったのに速攻なくなるっていう、そう、多分クリスマスプレゼントもらってない子が多分寂しくて持ってったんじゃないかなと思って、まあ でもそれ考えたらまあいいかなと思って、もうポジティブやん。じゃあその日に取られたってこと？そう、やばっ。その友達の家ではない、友達ではない、絶対、あ、絶対違います、絶対違くて、その次の日友達が同じようなキックボードです。友達のアパート3階登って遊ぼうって言っていいよって降りたらなくなってたので、あ、下に置いてたんや。そう、あー、なるほどね。そうなんですよ、ね、それびっくりした。あんまあれやけど、 お父さんお母さんがそのまま やっぱって言って持って帰ってことない？あー、そういうことですか。やっぱちょっと高価なもんすぎてちょっとやっぱちょっと買おうみたいな。やば、
やばで終わった やばこのエピソードやばで終わった、その考えやばまあでもなんか亡くなったことよりなんかせっかくプレゼントでもらったのに、うん、なくしちゃったっていう気持ちのがそうやね、でかくてなくしちゃったんだって申し訳なかった、そうなんですよ、だからえその後 どうしたの お父さんお母さんにはあもうなんかもう なんか言えなくて、うん、えあそういえばあのキックボードはとか言われなかったなんか、うん、キックボードもらったことかはなんか夢だったのかなと思うぐらい何も触れられなくて、それやっぱお父さんお母さん、うん、そまあまあまあ、違う、ハルトがサンタさんになったのよ、他の人やな、てか、ね、サンタさんいるからお父さんお母さんとかっていう概念じゃないわ、そうなんですよ、だからサンタが多分送り間違えてん、あ、ちょちょ、お前ちゃうお前ちゃう、あ、違う、お前ちゃうお前ちゃう、ごめん一回サンタがね、取り返しに来たんだよ、レンタルと一緒よ、レンタル、あのサイクルと一緒やから、あ、ごめんってなったんか、5分10分だけどレンタル、あ、そうかわいそう、まあ、それはそうか、ちゃんとしたエピソードやな、なるほどね、どうみんな他は、俺行こうか、どうぞ、うん、俺クリスマスプレゼントの思い出2つあるんやけど、1個、うん、あのね、多分小学校 4,5 年の頃に遊戯王カードむっちゃ流行ってて、はい、でクリスマスプレゼントに遊戯王カード欲しいですって書いてたよ、なんか俺は紙に書くみたいにしてた、うんうん、妹とかと、うんうん、でそれの発売がね、確かね12月初旬ぐらいやって、うんうん、でもう我慢できひんから、うんうん、父親と母親にちょほんまに欲しいねんけどみたいな、だだこねててその時で、いやいやだからサンタさん来るかもしれへんからみたいな、うん、なんかちょっとちゃんとそのサンタさんっていうのが、うんうん、はいはい、じゃあ来るから待ちなみたいな、いやでも友達も持ってるからバトルしたいねみたいなことをむちゃくちゃ言ってたら父親がしびれ切らしてなんか頭抱えながら、いやもうちょっと妹とかちょっと、うん、お前だけちょっとおいって言ってお尻の中パッて開けられて遊戯王カードを見せられて俺、うん、で速達で送ってきたからサンタさんって言われて俺12月20日ぐらいにもらってんの、あーいいじゃん、すごいいいじゃん、いやただでも妹からするとなんかツリーいつも立ててたんやけど、うんうん、その下にちゃんとこうプレゼントが3つあるっていうのが定番やったん、うん、俺のだけないからあのハブられたってずっと言われてた俺、あサンタさん、まさしのだけは速達で来たのを、うん、あ、そう速達で来るんやって、速達って意味も分かってなかったからその時、うんうんうん、なんなんやろ速達って思ってたけど今では分かる、かわよい、うん、ちょっとお金払ってくれたんやって、あ確かに、そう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 、で押し入れにあるんやって思った、ちゃんと3つあって、うんうん、ボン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 届いてるやん、見たんや、うん、見た、うん、その時から何かが冷めた、何かが冷めた、あサンタかそういうことかってなった、それの派生で言うと、これ俺の話じゃないです、え、あのじゃあ俺もクリスマス3年前か4年前ぐらいのクリスマス最近やな、時期に自分にクリスマスプレゼント買おうと思って、多分ゲームを買いに行こう、ゲームを見てたの、うん、ゲーム屋さんでね、うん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 、そしたら、まあ、ご家族がいて、うん、男の子2人とお父さんがいて、子供末っ子下の子の方がスイッチを持って、うん、これサンタさんに欲しいの頼んでるの、はいはいはい、はい、でお父さんがバッて見て3万かって言ったのっていうのがこれ聞こえてきたのお父さんの苦悩が見えて、いろんなバックグラウンドが3万だよな、でこれ2人じゃん子供で、もう1人もいるわけじゃん、欲しいものがあるわけじゃん、そうだよねお父さん頑張れと思いながら、その子供を持った親のクリスマス時期の大変さを隣で聞いて、しかも25やん給料日前やん、そうね、ね、大体ね、そうこれはね夢は壊せないよサンタさんだから、ああ、まあ、サンタさんも給料日あるから3万か頭から離れなくて多分あったやろな、うん、脳内に予算が、うん、で多分ほんまは多分2人とかやったら4万とか5万で決めてたけど、もうそこで1人で3万いまくってくるなお金みたいなあれがもう忘れられない、いやエピソードやな、うん、それはじゃあなるほどね、いやどう2人は、なんかあ思い出したんだけどさ、僕さ、うん、幼稚園生ぐらい小さい時にさ、うんうん、病院に入院してたの、多分なんかクリスマス時期にね、はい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 、その時になんかリボルバーマンモスみたいな、なんかねあのなんとかちゃーみたいなのマンモスのおもちゃがあって、うんうん、結構なんか自分の膝ぐらいの大きさがあって、それを病院の廊下で乗り回すっていう思い出、
なんかクリスマスでもらったんだけどそれを、うん、それねなんか自動で動くのなんか電池、ま、そうブーンって動くんだけど、うん、それを病院の廊下で待ってたっていう思いで、ま、それ大丈夫だったの大丈夫大丈夫多分大丈夫だったんだと思う。リボルバーマンモスだっけ。あそうそうそう、だからなんとかじゃん。えなんかカプセルが出てくるマンモスだったはずなんだけど、うん、それからなんか自動で動くやつだったの、ね、乗れるんや、めっちゃ見たいけど乗ってた。そうリボルバーマンモスを乗りました。後で調べてみるね。一応調べてみるリボルバーマンモスね。そうそうそれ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 。はで記憶が正しければそんな感じだった。なんか見たことあんな。何これ、ハリケンジャーかなんか。暴れんじゃん。暴れんじゃん。その辺なんや。なんかそんぐらいだったと思う。へぇ、っていう思い出があったわ。あったわ。クリスマスプレゼントどうした急に。あったわ。ったわなんかベニーでも塗ったんけ。えへへ、オッケー。さあ次かける。私は小学校の頃はい、はい、クリスマスサンタさんが来るということはなかったですね。かわいい。小学校のね、割と4年生くらいまではちゃんと寝るここ枕に、うん、サンタさんの靴下に紙書いて入れてたんだよ。で、多分1、2年生の頃はボードゲームみたいなのが欲しくて、うん、なんか例えば人生ゲームとか、うん、何人かでできるような、うん、そういう系のボードゲームを書いてるんですけど、必ずなんか違うのが来るんですよ。来てたんですよ。で多分5、6年生になってなんか毎年違うから、うん、そろそろなんかちゃんとサンタさん来てほしいんだよねみたいなの言ったら、多分サンタさんいないからなんかクリスマスプレゼントを好きなもの言いなよって言われて、ゲームボーイのカセット欲しいって言ったら、はいクリスマスプレゼントみたいな。あーなるほどね。だから早くのうちにサンタさんはいないんだなって。サンタさんいるよ。いるよ、うん、いるよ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 。大丈夫、うん、いる。信じる心やからそれは。え、いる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 、うん、いるよな、サンタいるよね。日本はサンタさんの代わりに親が代行してるだけ。あ、サンタからのお届け物を届けてね。だから宅急便と一緒。そう、親の宅急便。あ、そう、だから俺は速達できたし。俺は速達で一緒やん、そういうことやろ。そうそう、あ、そういうこと。だから多分ユーマの、うん、見てたお父さんは代引きやってん。代引きか。代引きやん。ママの代引きで代引きで来てんだ。そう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 、そっかそっか。なるほどね。で、ハルトのやつもそうやん。そうやってやるとわかんねん。不在届やってん。だから間違えてんねん。隣の家やったやつが、うん、ね、たまたま届いただけやから。なるほど。そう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 、いるからサンタ。あ、いるんだ。いるいる。なんでオーラ2の講習系ある。どこどこどこ。やっぱスッキリ。ちょ、お前配信中にたまにスッキリさせたい。別にマイクを通して音響さんが臭いとかないってね。ほんで、いやいや気にすんな。大丈夫大丈夫。気にすんな。大丈夫大丈夫。ね、はい、まあいろいろありますけれども、ケース消して。ほんであんまマイクにその音乗せんでええって。シュッシュッシュッ。さあ、届いたものをちょっと読んでいきましょう。ペンネーム、ダナモさん。ダナモさん。メイドの皆さん、こんきちは。こんにちは。ダナモはサンタさんにポケモンや動物の森などの DS のソフトをお願いすることが多かったので、25日、クリスマス当日はだいぶ早起きをして朝一からこそこそゲームをすることが多かったです。初めてプレイするときとワクワクした気持ちと、朝からゲームしてるのがバレて叱られるまでのセットが思い出です。おー、まあゲームはな、朝一起きるよね。起きるな、うん、絶対やりたくなる。確かにね。ペンネームプリゴリちゃん、メイドの皆さんこんにちは。こんにちは。ボーイズパスの発売が待ちきれない今日この頃です、うん、明日。さてクリスマスプレゼントの思い出ですが、はいはい、幼稚園の時大好きだったハリケンジャーになりたいとお願いしたところ、いい、ね、おばあちゃんがハリケンジャーなりきりセットを買ってくれました。開けると武器がかっこよくとても満足していたのですが、うん、肝心の衣装がほぼほぼ赤い全身タイツでなんか違うと思いつつおばあちゃんのいる手前来て喜ばねばと子供ながらに複雑な気持ちになったことが忘れられません。メイドの皆さんはお願いしたプレゼントがちょっと期待と違ったみたいな経験ありますか。まあ、かけるのエピソード、かけるのエピソードですね。違った、大体違うっていう。違った、お願いしたんですかね。まあまあ、お願いはお願いからな。そう ね、 そうね。ペンネームジングルベール、ジングルベールスズガーナル、うん、松岡さんこんにちは。あ、おい、どういう、松岡さんこんにちは。あ、こんにちは。もうすぐクリスマスですね。うん、もうすぐクリスマスですね。あ、これ語りかけられてるよ。圧力が。松岡さんこんにちは。ちょっと熱感じる。松岡さんこんにちは。こんにちは。もうすぐクリスマスですね。あ、そうですね。今までもらったクリスマスプレゼントの思い出はお手紙です。あ、お手紙ね。いいですね。中に場所が書いてあって、そこに行くとさらに次の場所が書いてあるお手紙とちょっとしたプレゼントが置いてありました。あ、いいね。何度か繰り返して最後は可愛いカフェにたどり着いて素敵なプレゼントをもらいました、うんうん、何かは内緒です、うん、何これ。
時間かけて用意してくれたサプライズってなんかいいですよね。松岡さんだからのプレゼントも楽しみにしています。おいおい、どこのカフェ連れてきゃいいねこれ、まずほんでプレッシャーダイヤだから。松岡さんって言ってるからさ、うん、そうやな、語りかけてるから、うん、あの語りかけないで脳内で俺のペンネーム、好きなカフェね、キノキノさん、あ、こんにちは、メイドの皆さん、こんにちは、あ、こんにちは、あ、ね、お子さんもいるからね、こんにちは、メリークリスマス、メリークリスマス、あのね、ね、あ、いやいやちょっとみんなね、あの耳をこう、そうね、ふわっと聞いてね、サンタいるよって。今回のクリスマスプレゼントの思い出は、子どもの頃は信じていたサンタさんがお母さんだと知った瞬間です。大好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 サンタさん楽しみだ ねサンタさんいるからね、サンタちゃん、お母さん ね頑張ってくださいね。なんかあった動物盛り上げるな。ほな、朝起きたらクリスマスツリーの下にプレゼントと手紙が置いてあり、うん、手紙を見てみるとお母さんの字体で文字が書いてあるのにもかかわらず最後にサンタよりと書かれていました。字体やめろおい。プレゼントの思い出ではないですが夢を壊された瞬間でした。ねえ、サンタさんいるからね、大丈夫だよ。あー、サンタさん、ね、でも私は小さい頃サンタさんを見た記憶があるといえばあるし、ないといえばないと思います。多分夢でサンタさんを見たのかな。プレゼントじゃなくてサンタさんの話になってしまいましたが、皆さんはサンタさんはいつまで信じていましたか。また今でも信じていますか。春は信じてそうってことです。信じてるよな、サンタさんはいるもんだって、うん、いるよ。日本にはなかなか来れないだけ、うん、ね、サンタさん頼んでるね。サンタさんいるもんね。ね、お母さんいますよね。こんにちはね、サンタさんね、いますね、ね、心の中にもいる。うん、しオーラついらんね、別に。お母さんの自体でが欲しい。やばい、あんま考察したらあかんから、クリスマスに。ほんで自体ペンネーム、右からまさし、うん、左から誰やねん、ほんで。だろね、こ松岡さん、今日はいよいよ M1 グランプリが開催されますね、うん、グランプリ取れることを祈っています。頑張れ。さて、私のクリスマスプレゼントの思い出ですが、子どもの頃マンションに住んでいたのですが、煙突がないのでサンタさんはベランダにプレゼントを置いてくれていました。朝起きてベランダのどこかにあるプレゼントを探すのが楽しくて、プレゼントの中にワープロ打ちされたサンタさんの手紙が入っていたのが嬉しかったです。ワープロって久々にメイドの皆さんには子どもの頃サンタさんは来ていましたか。って来てたよ、全員な来てたね、うん。内容は違った、序盤まで、序盤序盤まで内容は違かったけど、グッてすなね。続いてペンネーム、下からかける、下からかける、メイドの皆さん、こんにちは。やめろ、西木さん、こんにちは。毎日寒い日が続いていますが、体調崩してませんか、うん、私が今までもらったクリスマスプレゼントで一番美味しかったのは、美味しかった、美味しかった食べたんだね、食べたんだ。ワポールですか。ワポールです。一番嬉しかったのは、大きなプーさんのぬいぐるみです。いいね。もう10年前近く前にもらったものですが、今も隣に座って一緒に見ているよ、うん、たくさん一緒に過ごしてきたから、これからも大事にしていきたいなと思います。いいね、皆さんは長年大切にしているものとかありますか。ということで、おじさんずのお二人、 M1 決勝頑張ってくださいね、はい、応援してます。頑張ります。今日見てください。ペンネームシーンとなっちゃった。ペンネーム、路線図を眺める山菜児さん、路線図。メイドの皆さん、こんにちは。こんにちは。今日のテーマ、クリスマスプレゼントの思い出ですが、私が小学生の頃にもらっていたレインボーマジックという妖精さんの本です。その本は1シリーズに7冊あって、全部で6シリーズありました。1年に1回1シリーズの7冊をもらえるのをすごく楽しみにしていたのを覚えています。今思えばすごいものをお願いしてたんだなと思っています。その本はすでに手元にはないのですが、とても面白いお話でした。大人になって今改めて読み返したいなと思っています。今年もあと残り少し、今年残りのライブだったりオフ会だったり、とても楽しみにしております。ありがとうございます。ありがとうございます。まあ本やったらエルマの冒険やと思って、おすすめ、なあ、俺はデ、うん、あれデルトラクエスト、デルトラクエスト、デルトラクエスト、あと仮想なんとか科学なんとかみたいなやつ、わかんない、何の情報がなかな社会。ペンネーム、羊雲さん、羊雲、メイドの皆さん、こんにちは。じゃあクリスマスプレゼントの思い出ってなんだろうと告知があってからずっと考えてたんですが、うん、おととしのクリスマスに、うん、彼氏だった人からクッキー、クッキーとパックの牛乳をもらって大爆笑したことを思い出しました。おやつや、もしかして私サンタさんだったんですかね。だから作れってことでしょ。あの彼氏だったが一番ひどかった。皆さんはプレゼントをもらった時、思わず笑ってしまった思い出ありますか。忙しいと思いますが、どうぞお体に気をつけてください。ありがとうございます。びっくりしたな、まあ、それもかけるのやつが全部全てですね。違うやつが届くよ。なことないよ。それ一本で行こうとしてる。多分いい子じゃなかったんだよ。
ああ悪い子だったんだ、ね、いい子なんだけどな。今年来るかなと思ってるんですけど、サンタさん。今年ずっといい子に過ごしてきたんで、僕。うん。いいちゃん、くるちゃん。なんか来るかなと思って。くるちゃん。東京ドームでライブしたいなと思って。ああ、一人で？一人。すごい、ニッシーじゃん。ニッシーやん。プロコンサート。それ名古屋。かっけーやん、かっけー。かっけーやん。グッジーやん。グッジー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 のかっけーやん。ラジオネーム、サブスクリプションさん。レブリューション。ヘドの皆さん、こんにちは。こんにちは。私のクリスマスの思い出は保証書です。保証書。小学生の頃、クリスマスの朝起きたら枕元にサンタさんからずっと欲しかった任天堂 DS が、うん、大喜びで開けて説明書をパラパラ見てたら最後のページ、うん、DS の保証書のところにすぐ近所の商店街の小さなおもちゃ屋さんのハンコと日付が。おやめろ、ハンコすな。え、サンタのおじさんって外国人なのにこの日にあそこで買ったのと頭にハテナがたくさん浮かびました、うん、お母さんにはそれを聞いちゃいけない気がしてそのまま胸にしまいました、うん、全国のサンタの皆さん、保証書のハンコ気をつけてくださいね、ということでございます。なれるよ、そうやな。あと手紙の辞退です。だ、ね、あと価格表は絶対に取ろう。ベンネーム、ネムミザー深見様。深いね。メイドの皆さん、こんにちは。こんにちは。だんだん寒さが本格的になってきましたね。体調には気をつけてお過ごしください、うん、さて今日のテーマは今までもらったクリスマスプレゼントの思い出ですが、はい、私は小さい頃に祖父母からもらった小さいお人形とその子たちの住む小さいお家がセットになったようなものでたくさん遊んでいたのを覚えています、うん、それ間に合うな、うん、小枝ちゃんのお家って名前だったかと。小枝ちゃん、小枝ちゃん、子供だからもらった瞬間嬉しいのかどうかもよく分からなかったんですが遊び出したらみるみる夢中になったように思います。あ、よかったよかった。小さいお家なのにエレベーターがついていたり、あ、すごい、うん、家具もたくさんあって動かすのが本当に楽しくて大好きでした、うん、その下地があってか、今は家にあるアニメキャラのフィギュアに合いそうな家具や食べ物のガチャガチャを頻繁にやるようになってしまいました。いい、ね、じいちゃんばあちゃんありがとう。メイドの皆さんにも何か素敵なプレゼントがサンタさんが届くといいですね。それではございます。それでは小枝ちゃん、嬉しいのかどうかわからないけどなんかちょっと冷めてるな。メイドの皆さん、こんにちは。ラジオネーム、スノーさん。スノー。クリスマスが近づいてくるとなぜかはついついワクワクしてしまいます、うん、今までもらったクリスマスプレゼントの思い出ですが、プレゼントではないのですが、以前めちゃくちゃモテていた頃、うん、3人の男性からクリスマスディナーのお誘いが、あらまあ、23、24、25と3日連続で高級フルコースディナーをそれぞれの方にご馳走していただきました。あら、いっぱいやんけ。さすがに3日目は美味しいというよりも苦しい、もうクリスマスディナーは勘弁と思ったのがクリスマスの思い出です。すごいな。いいね。すごいね。ディナー3連続えぐいな。優秀優秀。23日の人なんで25無理なんとか思わなかったね。ね、ちょっとね。なんかあるんやろうなと思うよ、ね、な、すごいな。そしてラジオネーム、ドロップアウターさん。ドロップアウター。メイドの皆さん、こんにちは。少し早いけど、ハルト君お誕生日おめでとうございます。ありがとうございます。そしてメリークリスマス。メリークリスマス。クリスマスプレゼントの思い出ですが、うん、子どもの頃、多分兄と私の2人宛てに父がマリオのゲームを買ってくれたのですが、うん、テレビゲームの方ではなくテレビゲームみたいなダンジョンを冒険する立体のおもちゃのゲームで、おー、語彙力がなくて説明が難しいので画像を添付できればよかったのですが、うまく検索ワードでヒットせずお見せできないのが残念ですが、うん、当時は本当に楽しくて遊び倒しました。いいね。メイドのみんなのエピソードも聞けて今日のラジオ楽しいです。ありがとうございました。ありがとうございます。まあこれもね、思ってたゲームと違う、うんうん、マリオのゲーム頼んだけど、ね、テレビゲームじゃなくてこうリアルでやるようなまあ予算よ、全部そういう時あるよね。3万かやめろ、3万からね。なんかどっかでこの聞いてる人3万膨大になってくるんでしょ、ね、ということでたくさんお手やりいただきました、うん、ありがとうございます、はい、ありがとうございます。さあということでね、今回のお便り紹介コーナーは終わりたいと思います。はい、それでは1曲聴いていただきましょう。かける曲振りお願いします。それでは聴いていただきましょう、シンデレラ。
して。はい、ということでお聞きいただいた、のは、なんて？ちっちゃく大丈夫だよって、スパークリングラブでした。ありがとうございました。スパークリングラブですね。スパークリングラブでしたね。訂正しとく。訂正しときます。訂正しときます。それでは聞いていただきましたのはスパークリングラブでした。それでは聞いていただきましたのは日本語がもう日本語ぐちゃぐちゃやでな。はい、ということでね、では早速続いてのコーナーに行きたいと思います、はい、題して2022年最後の大喜利王決定戦。いやこれが大地獄でございますけれども、ちょっとじゃあ企画者のかけるにちょっと説明をしてもらいましょう。お願いします。はい、ここから乗っ取ります。松尾さんから変わります。皆さん早いもので2週間後にはもう2023年ですね、うん、振り返るとたくさんのライブとかイベントラジオと濃い1年だったのではないでしょうか。で、皆さん解決してないことがありますよねと。はるちゃん、それは何だと思いますか。何、まだ2022年で解決していないこと。解決していないこと。解決していないこと。メイドとして。メイドとして。解決してない。うん。年を越してない。ああ、成功。ちゃうて。ちゃいます。そう、それはみんなが大好きな。ごめん。お前読み出したら棒読みすぎてよ、お前。右から左やで。あとなんで関西弁でちゃいますって。ちゃいますって。はいはいはい。確かに俺が読むみたいになってるけど、はい、ここメイド1の大喜利王がまだ決まってないということで、2022年のね。年を越す前にまず解決しましょうというところで、今日は大喜利を決定します。2022年メイド別に欲しくないよ。欲しくないよ。いや、欲しいって顔してるもん、みんな。大喜利って何。メイドって一番大喜利苦手なんやから。だからやっぱ解決しとかないといけないじゃないですか。ということで、今から問題を何枚か出します。イラスト出します、はい、で、その問題を見て、うん、もうボケてください。ちょ、もう、お前、まさおし。ボケてください。写真で一言が一番嫌ないの。はい、え、それでも自分も参加しや。自分も参加しも、ジャンク参加します。うん、そうやな。で、一応やっぱメイド1のね、こうお笑い担当はマッツンさんなので。え、そうなんや。そうなんや。あくまで、まあ、自分でボケても点数自分でつけてもらうんですけど、この大喜利の何点かっていうのをマッツンさんが1点から5点で。え、あ、俺が点数つく。お前、俺もう重大すぎやろこれ。マッツン決めんの？他の4人でいいじゃん。あ、やってない人ってことね。が、うん、合計点。全部自分のその人の回答に5点中何点つけて。あ、じゃあ違う。だからバッて出してさ、うん、これでやって全員が1から5回って、それの合計点でしょ。そうそうそう。ね、まあ OK です、OK です。そっちはそっちは。合計点で。で、一番最終的に点が高かった人が、2022年目同義量ということになりますので、皆さん心して。これはちなみに、1問1回答一問一回答。一問一回答。オッケー。オッケーで、それでいきましょう。四枚あるから。へえ。はい、四枚持ってきましたので。いや、これ出す順番も結構重要やで。そうね。順番と流れあるからな。大喜利ってな。そうなんよ。まあ M1 をね、よく見てる方からするとトップバッター行くやつは本当勇気いるから。基準点やから。じゃあちょっと混ぜていきたいと思います。はい。めっちゃやだ。ちょお前ほんま、ちょ分かりやすい写真くれ。ほんまに嫌だ、大喜利。いいよ。これ、はい、大喜利と食レポが一番嫌い。それでは第1問の、画像でボケるこちら。ドドン。何？可愛いだけか、これ。おい、むずいね。誰の言葉？あ、もう誰でもいいし。あ、誰でもこれを見て、言ってることでもボケるってことだろう。うん、なるほどね。かぁ、こういうとこ。じゃあ何分で考える？うわ、とりあえず1分。とりあえず1分。じゃあ1分で回答をお書きください。どうぞ。む。む。ちょっと待って。はい。はい。こっち出せる。え、何も思い浮かばないんだけど、どうしよう。ね、いやこうか。やっぱいろいろね、企画やってきたじゃないですか。写真で一言。やっぱメイドといえばね。歯並びだけはそっくり。歯並びだけはそっくり。
これさ、そっちの声聞こえんから地獄やぞ。こっちの空気怖いね。ちょっと待って、受けも滑りも分からんから今の覚えといてな。あ、はいはい、ちょっと待って、はい、私行きます。オッケー、あ、じゃあこっち、行きますね。僕と妹とお母さんの顔足したらこうなったよ。いや、うなずかないで。笑うのはいいけど、うなずくのはちょっとな。これは大丈夫、これはまだ俺勝ってる。はい、僕行く。はい、写真で一言。この人探してます。見つけた方100万円。これ地獄やって、声聞こえるの地獄やって。怖いよ。何も思い浮かばない。ちょっと待って、もう俺も、はい、もう行くわ。はい、写真で一言、ね、右の男の子ね。僕の口臭さない。いや、やばいやばいやばい。はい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 。かける。これはやばいぞ、かける、これ。あと春。春いけ。もうパッと。こんな誰でも受けんから。もう今ので落ちたから俺ので。何でもいけるから。かけ勝てるぞ。いけるぞ。放送事故なるぞ。やばい、来年から台本書けなくなる。今年最後やぞこれ。そう、最後だからね。何でもいいよ、何でもいいよ。腕パンパンなる。腕パンパンなる。待って、書きました。はい、綴っております。はい、パンパンなる腕。パンパンなる。ちょっとこれ得点つけんの今から。そうね、そうね、ほんまに。はるちゃん、やっぱ本物。おー、いいよ。ちょ、あの、ちょっと1個相談なんですけど、はい、これ1個1個特典つけるんじゃなくても、うん、一番良かったと思う。そうだね、それだね。そうね、こんなんで傷つくの、いやね、ね、やだ、絶対に嫌。はい、じゃあ皆さんちょっと回答をこうやってちょっと各々見させていただいて、はい、ね、え、この中で一番、どうぞみんなに手挙げてもらう。あ、みんなにしてもらう。みんなに手挙げてもらうか。この中で一番、あの、大喜利として良かったやつ、順番も全て考慮してな、うん、はい、これによって変わってくるから第1問です。じゃあまずは、阿部優真のやつが一番良かったと思う人。1、ほんま聞いてたわ。去るんかよ、俺1で去るんかい。1ね、1ね、かけるのが良かったと思う人。1、行きました、同点。次、しゅんちゃんのが良かったと思う人。1,2,3,4,5,6,7! あれ、振り上げた、通りすがり負けた。はい、続いて松岡が良かったと思う人。1,2,3,3,3,3! え、抜けた。最後、ハルトの良かったと思う人。1,2,2,2! ということで、1番がしゅんちゃん。しゅんちゃん、やだ、嬉しい。よかったよかった。難しい。これがあと何問続きますか。あと3つあります。え、これさ、位置抜け方式とかにしない。ないないない、前半がダメですね。ダメなんだ。松尾さん今からですもんね。こんなもんぽいってじゃないの、ぽいって。で、置いときます。さあ、続いてのお題はこちらです。ドン。やだ。はいはいはい、はい、大喜利のお題です。多分お父さんらしき人が子供を抱っこしているというやつですね。これを、1分間でお考えください。スタート。いやぁもうこの怖いもんなしやろ、こんなもん。あれ、ちょっと待った、回答変えようかな。俺行くわ、俺行くわ。別にあの言葉じゃなくてもいいやろ、うん、写真で一言、うんうん、若ハゲ。ほら今ちょっと悪い声聞こえたな。笑ったんだ誰か。ほらだね、ほら、俺ね、俺若ハゲじゃい。気持ちわかんねん、これ昔の俺みたいな髪型しとるわい。はい、来た、はるちゃん、ます写真で一言お願いします。俺も写してくれよ。あお父さん目線ね。そう、あ、いいですね、いいよ、よく頑張ったな。あと締めてくれるから。
な。そうです、最初に書けばね。ここ出した方がいいぞ。この2人落としてくれるから。あ、ユーマの頭見せてあげるな。はい、はい、お、来たよ、来た。写真で一言お願いします。スマイルゼロ円。あ、ちょっと映ってない。はい、いいよいいよいいよ、テンポでいきましょう。じゃあいきましょう、はい、かける。写真で一言。なんかお尻やったかいけど、なーいしょ。うんこしてるやん。うんこしてるやん。俺今の俺のうんこしてるやんは考慮されるか。プラスね。ツッコみたくなったら終わりか。うんこしてるやん。はるちゃんが笑ってるって。めっちゃうんこ山盛りしてるやんこれ。すいません、生放送で。さあ山盛りの後、最後締めてくれますユーマ。考えてます。熟考すればするほど期待度は高まるっていうね、これ。マジむずいね、これ。これむずいよ。やだ。俺は困難するためにアイドルなしてないから、ほんまは。はいはいはい。おかしな話やで、これ。じゃあ、いきましょう。今、写真で一言。僕、抱っこしてるこの人、誰だろう。こわ。これ、誰だろう。こどこ行くんだろう。こわ、むっちゃつけてる。助けて。もんやからむっちゃ喋ってる。もんやからむっちゃ喋ってる。どこ行くんだろうまで言うてる。はい、はい、ということで、はい、皆さんお出しください。あれ違った。ちょっとおもろいな。きた。さあ行きましょう。まずはですね、松岡の配当よかったと思う人。1、2、3、4。おっしゃー。いいね。最下位ない。さあ続いてが、はるちゃん。はるちゃんの方と申しよう。僕も映してくれよ。パパしてんね。あ、ゼロ。パパか分からんけどな。パパか分からんけど。続いてしゅんちゃんのスマイル0円。こちらの方と申しよう。1。みんなマクドナルド食いすぎて嫌いになってます。あ、ちょっとやばいぞ。さあ続いてかけるのが良かったと申しよう。1。おー、あー、ちょっと汚すぎましたね、書いてます。そうですね、うん、漏らしはダメでした。はい、続いてラスト、ユーマの方と申しよう。はい、来た。はい、来た。へぇ、誰だろう、こんな人。もう、せっかんやな。よし、ということで、ユーマ、よっしゃ。面白かった。普通に笑ってもった。やっぱ喋り口調やな、これ。大事なのそっちね、そっち。テンションのやつね。はい、はい、ユーマ、これ、はい、はい、どうぞ。ポイってしないの。怒ってるポイってしないの。さあ、続いていきましょう。どんどん行こう。あれ、どんどん行こう。まだいける、全然いける、まだいける。ユーマさんもある。はい、こちら。どん。白クジラのイルカやろ。あ、イルカやろ、もう多分イルカですね、白イルカ。はい、じゃあ一旦でお考えください。どうぞ。これやっぱなりきるのが大事だから。そうね、この登場人物に。なりきてる、なりきてる。これよ、大喜利ってこれよ。今出た自信作。自信あるけど、これ一発目いっちゃダメ。俺もちょっとこれ一発目じゃない、ダメなんだよな。ちょっと待って、かけるの。あ、じゃあいいよ、一発目いく。やば、いいよいいよ。じゃあいきましょう、しゅんちゃんの、回答です。こちら、ドン。イルカショーのギャラいくら。あ、交渉中ね。そうそうそう。あ、納得のいく答えらしい。いくらって聞いてるって。いくらね、イルカショーのギャラ いるかでもよかったね。そっちか、そっちだ。飼育員がいるか。ダメ出ししないの。いい答えだ。ダメ出ししない。珍しく守ってくれてる。変えるなら、次が変えるなら今や。次が、オッケー。大丈夫、大丈夫。いきます。さっきの奥の後ろの席の二人組のお姉ちゃんがタイプだったから、次のジャンプも頑張っちゃおう。待って、電話書かなきゃいけないんだけどさ。あの、うなずくのやめてもろっていいっすか。うなずくのやめてもろって。そうやな。お、お、あ、変えた。あ、足してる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 。はい、置きます。はい。あ、
今日親知らず抜くの嫌やな。それでいこう、流れでいこう。待って、待って、待って、やだやだやだ。写真で一言。僕に餌あげるこの人誰だろう。天丼、ね、天丼主義だ。これよ、大喜利ってこれよ、ドンして流れがあるから。確かにね、いいね、ドンしてきたな。いいね、流れがあるから。俺これ歯医者にしか見えへんかったもん。俺これ歯周病と迷ったよ。歯周病の方がよかったか。歯周病か。あ、ホワイトニングもありやったか。あ、ホワイトニング白やから、ホワイトニングもありやった。ホワイトニング、あ、ちょっとまだ反省はあとや。あ、つかもこっちです。さあ、はるちゃん来ました。え、これでいいと思ってんの。怖っ。怖っ。言い方がもうちょいな。ちょっと言い方一回それ。じゃあユーマさんやろ。はい、これちょっとユーマの言い方で。ユーマ言ってみて。ユーマ言ってみて。言ってみてください。写真で一言。これでいいと思ってんの。誰だろうの言い方やん。ありがとうございます。っていう方ね。誰だろう。よしか。さあ行きましょうか。行きましょう。まずはしゅんちゃんですかね。しゅんちゃんの回答良かったなと思う人。1! 行きましょう、ギャラ。1! いいよ、いいよ。これゼロじゃなければ勝てる方がある。そうね、ゼロ絶対あるから。じゃあ、かけるの、なんやっけ、なんかお姉ちゃんのやつが良かったと思う人。はい、ゼロ。あ、1は折れてる。ゼロ。1は折れてる。カツカク。じゃあ次、僕の親知らず良かったと思う人。良かったよね。1、2、3! 3! 3来た。来た。ちょいなぁ、親知らず抜いた経験ないけ。自分らないけ、ないけ。さあ、続いてユーマの、誰だろう、よかったと思う人。あー、1、よしよし、2、いいね、いいね、2ね、あー、勝ち確かく。それでは、はるちゃんのよかったと思う人。え、これでいいと思って。お、すごいすごいすごい。4、あれ4か。なんで4ちゃん。はるちゃん、ユーマさんのおかげだ。助っ人外国人が援護射撃が欲しいときは、ゆっくり両手あげよう。あ、誰かに援護射撃してもらおう。オッケーオッケー。はい、じゃあこれ、はい、これね。おいってしないの。ラストパパっていっちゃおう。パパっていこう。30秒で書こう。ラスト、こちら。シンプルイズベスト。シンプルイズベスト。ほんまにや、ほんまにや、ほんまにや、ほんまにややわ。オッケー。お、しゅんちゃん行く。うん、しゅんちゃん、写真で一言お願いします。あ、猫踏んじゃった。おー、うまい。おー、うまーい。いいんじゃない、いいんじゃない。はい、はい、はい、行こう。じゃあ、ゆうま、写真で一言お願いします。それ、イルノチュール。おー。はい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 。あの、カメラがちょっとだけキュッと動いてくれました。いいね、あの、カメラがキュッと動きました。はい、はい、行くよ、かけちゃん。行きます。写真で一言お願いします。生まれ変わったら猫ちゃんにゃー。やばい、こんな時に人集まってきてもうた。やばい、やばい。なんで気持ち勢い、勢いですか。あ、俺行くわ。あ、行く。いいよ、はるちゃん行く。はるちゃん、写真で一言お願いします。かける、こんな企画持ってくんにゃかわいい。いいね、いいね、いいね、いけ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 。写真で写真で一言。はぁ、はぁ、さあ行きましょう。さあ、さあ、猫の写真で一言。一番良かった人挙手ください。しゅんちゃんの猫踏んじゃった。こい、こい、こい、あ、よかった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 。はい、ゆうまの犬のチュール。1、2、3、来た、3、はい、いいね、いいね、いいじゃん。はい、かけるの、生まれ変わったら猫じゃなくにゃ。ゼロ、かけない。あ、1、1、1、1、優しい、1、ね、あ、春の、かけるこんな曲持ってくにゃ。1、お、いいね。そして、まっつんの、じゃあこれ、まっつんの、はぁ、3、3、しゅん、なん、4じゃない。あ、じゃあ、しゅんの、勝ち。イエーイ。一回も勝たれへんかった。イエーイ。一回も勝たれへんかった。めっちゃ、めっちゃ絵の出たと思った。面白かったよ。しかもめっちゃ逃げたよな。めっちゃ逃げた。さあ、ということで今回の大喜利王
誰だったでしょうかということで発表してください、かけるさん。はい、2022年メド大喜利王決定戦優勝はしゅんちゃん。待って、めちゃくちゃ嬉しくないんだけど。大穴全然嬉しくない。称号です。ありがとうございます。メド大喜利王の称号です。あ、じゃあツイッターのプロフとかに書けるやつ、これ 書いていいやつ。メド大喜利、気が向いたら書いておくね。俺とかける1個も勝ってないわ。ゼロ勝ちでしたけども。はい、ということで、決まりましたということでね、いい企画でございました。ありがとうございました。ありがとうございました。でちょっとお時間もあれなんですけれども、ちょっとまあメイド告知がありますので、はい、最後に告知させてください。ゆま、はい、メイドの次回のライブは明日12月19日です。新宿キースタジオにいて今年最後のラックユーボーイズフェスがございます。そしてその日は、我々メイドが作っておりますラックユーボーイズパスの最新号ボリューム9が発売もされますので、ぜひとも、最速でゲットしていただいて、全組30分のライブとなっておりまして、我々メイドは、30分ノンストップ全曲メドレー挑戦しますので、はい、あ、どんなメドレーなのかはぜひとも会場で楽しみにしていただければと思いますので、ぜひともよろしくお願いいたします。そして、本日の夜の9時21時からですね、私アビウマの生誕祭のチケ発がスタートいたしますので、生誕祭は1月8日来年の1月8日日曜日でございます。よかったら、チケットをご購入よろしくお願いいたします。はい、以上です。お願いします。はい、言い残したことある人。それ最後のクロス FM です。そうやで、2022出しますね、うん、はい、ないですね。はい、ということで、本日もですね、本当に お越しくださいまして、まずありがとうございました。ご視聴もありがとうございます。2022年最後でしたけれど、また2023年も、はい、第3日曜日に皆さんぜひお会いしましょう。それでは最後はきっと君なんだを聞きながらお別れです。今年もありがとうございました。ありがとうございました。バイバイ。